般的に噛み砕かなきゃいけないかなと思ったんだけど、はい、やっぱり好きなことってなかなかそうやってこう妥協できない。こんにちは。どうも。こんにちは。今回はサーフ界のレジェンド出川道夫さんです。ございます。よろしくお願いいたします。よろしく。まあ、去年か、東京オリンピックの人が正式採用されてサーフィンが種目に、はい、で世界的にもオリンピックになって初めてで、まあ、何回かシドニーの時にノミネートされてたんだけど、まさかと思って、本当にまさかなんですよ。で、一番最初の東京オリンピックって1964年じゃないですか、はい、で僕なんかがその全日本として、まとまって組織立って第1回のサーフィン大会っていうのは1966年なの、2年後の。それすら大変なことだと思ってて、オリンピックとそのサーフィンって当時はもう全然その結びつくどこじゃないわけなんですけど、ちなみに出川さんが、まあ、少年期はサーフィン自体は日本には存在してたんですか？サーフィンはないよね。なかったんですね。ない、ない。だから、まあ、夏になると、はい、まあ、この辺だから、各家庭でもって、まあ、せいぜい量を取りに行くわけですよね。暑いから泳ぐとか、はい、まあ、その延長線上で僕は稲村ヶ崎っていうところで生まれ育ったんだけども、はい、そこに、まあ、貸しボートをする夏だけ、ね、でそこにこういわゆるサップの原型だったりボディーボードの原型みたいな遊び道具があって、そんなんでそんなのをなんかこう親に教わりながらやった。それからだからだいぶ60年代に入ってからだよね、サーフィンって、うん、で、まあ、ここは、いわゆるその横須賀だったらマリンベースがあったり、横田立川とかあと厚木なんかベースがあったり、はい、割合軍属の人たちがこうサーフボードを持ってきたわけ、そこに。あ、そうですね。そんなことから始まった。でちょうど僕らはそういうものをなんか雑誌で60年代はもうサーフィンっていう、なんだろうな、カウンターカルチャーっていうのかな、今までにない遊び方を、うん、かっこいいな、うん、そうですね。そっからですかね。それで、はい、まあ大きいですよね、うん、昔だから3メーターぐらいの重い板を電車で持ってくるんだよ、うん、横須賀で迷惑ですねそうそう、でそれがだんだんこう毎週末来てるうちに、なんかいいよいいよ俺ん家で預かってやるよっていうことになって、うん、で預かるわ、はい、まあ預かると称して奴らがいない時には僕ら使うわけですよ、はい、そういう青春だったな、中学高校。もうそれで、はい、その瞬間にもう全てがもうそれになってしまった。そこからだからサーフィンのメイクもう始まっちゃった。どっかから建築材料、ウレタンを持ってきて板を作ってみたりとか、そんな感じでした。そうなんですか。で、それも要するにアメリカにはもうすでにそのサーフィンをマガジンがあったんで、はい、専門誌が、それを、どっかから手に入れてきて、みんなでボロボロになるまでその一冊を回し読みするわけですよ。でそのいわゆる広告が出てて、で男の人が持ってるわけですよ。どうぞどうぞ、その人は大体俺たちより背が高い、うん、まあ6フィートぐらいはあるんだけど、そこからその人を6にする、
と板長さんこのくらいだなっていうんでこうやって線を引いて何センチで何センチでって言ってそんな感じで作った雑誌を見ながら最高よ。いや面白いですね、はい、実際そのサーフィンを皆さんが純粋に楽しまれてで仲間内でこいつより上手くなりたいとかっていうやっていく中でまあ競技として、まあ、協会を作って競技としてアプローチをするとなった時の最初の印象ってございますか。まあなんだろうなやっぱりも僕なんかね本当にもう後先考えないでやったなって今思うんだけどまあその一番最初組織だったのはやっぱりアマチュアの組織だから、まあ、どっちかというとまだスポーツマンシップとかっていう年配の方たちも何人かいらした中でやったの、まあ俺たちはもう何かいても立ってもらえなくなってやっぱりこう板も作って、まあ、生活の糧にしたかったんだろうね、うんうん、で生活の糧にするにあたってはやっぱりいろんな意味でアピールもしなければいけないし、そういう競技となったらルールを作って人と競っていかないと、まあ、そんなんで、日本にプロのサーフィンっていうのを作ってで、まあ、プロとなればそれを競技をすることによってプライスっていうかお金を出さなくて最初はなんかみんなでお金を集めて、うん、それでなんか買ったやつがそれを持っていくみたいなそういう時代もちょっとあったかもしれない。カンパしてきたんですね。そう。ちなみに当時 の、 あの優勝賞金っていうか、まあ、そのカンパ集めたお金で渡したのいくらだったかな10万円っていう単位もあったかもしれない。それでもすごいです、ね、すごいよね、はい、5万円っていうのもあった一番で10万円っていうのもあったかもしれない。だからスポンサーを集めるのは大変だですよね。大変まだまだね、はい、その認知というかね理解がまだ何もないですからね当時の日本でしたからね、はい、こうやっぱりハードコアじゃないですか、うん、好きなことが、はい、だからもうちょっと一般的に噛み砕かなきゃいけないかなと思ったんだけど、はい、やっぱり好きなことってなかなかそうやってこう妥協できないと思う。で本当は自分たちがそういう環境があれば何にも考えず自分のパフォーマンスとその技術っていうことだけで良かったと思うんですけど、うん、もう全然そこからは別のステージでオーガナイズするっていうことも分かんないで、それはそれは大変だったかなっていうところがあって、うん、だから半分自分は競技者として、なんかスキルもっと磨きたいなとか夢みたいなことがあったんだけど、まあそのオーガナイズするっていうのは全く別なことなんで、そうですね、だから手作り感満載だったのかな。本当は嫌だったでしょ、そういうの、はい、今思えば手作りで一生懸命やってたっていうだけで、うん、なんかその皆さん好きという熱いバイブスがとにかく土台として強烈そこに熱かったんじゃないですか。そうです、ね、本質が面白いものっていうのはやっぱり 残るんだと思うんだよ、うん、それプラスやっぱりもし日本だったらその国民性みたいな、うん、それってねすごい重要だな